ご視聴ありがとうございます。まだまだ太い木がたくさん。マルチのこぎりヘッド。便利で手軽に使えますが、時間がかかる。ってことで、買っちゃいました。ブラック&デッカーコードレスチェーンソー買ってみた。マルチツールのバッテリーがそのまま使えます。日本語の取説。Amazon で18,000円くらいでした。バッテリー2つと充電器がセットの場合は23,000円くらい。本体にもチェーンの付け方が記されています。角度に注意書きが。チェーンをつけます。取説に記載がないようですが、カバーを外します。ここにチェーンを引っ掛けます。手を切らないように注意して作業してください。ここのマークを合わせます。180度緩めます。テンションダイヤルで刃の隙間が 3mm くらいになるように調整します。チェーンの調節については取説の方が詳しく書いてあるかも。箱の上だと作業しやすいです。刃が溝に入るように
調整が終わったら本締めします。付属のチェーンオイルを入れます。すごく取りにくかった。取れないので穴開けました。オイルの量はここで確認できます。念のため少し残してみます。使うときは2、3回プッシュ。本体だけで購入できるのはありがたい。マルチツールのバッテリーが使えるので、保護メガネは別途必要です。草刈りワゴンを買った時についてきた保護メガネを使っています。ぜひ、こちらも。スイッチは安全のためか、インシュロックで固定されていました。バッテリーは外して作業します。安全スイッチを引いて、レバーを握ります。エンジンのチェーンソーより音が小さくて良いですね。小屋の中でこのくらいの音です。軽量なので使いやすそう。バッテリー式チェーンソーのメリット。軽量で扱いやすい。音がエンジンより小さい。デメリットはエンジンよりもパワーが小さいことらしい。付属のバッグに入れてみます。次回、実際に使用して動作検証をしたいと思います。使い勝手やバッテリー一つでどのくらい作業できるかなどなど。今回はこの辺りで。登場したアイテムは概要欄、ブログでも紹介しています。チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。